はい、こんにちは。今回はですね、この2月に行いました焚き火能の本編を皆さんにお送りしたいと思います。この焚き火能ですけれども、自然の中で、自然を感じてもらいまして、風や空気の流れ、そこに焚き火、そして、生音の魅力ですね、生音の脳を見ていただくというのが、コンセプトでございますので、その雰囲気、カメラからどこまで伝わるか分かりませんけれども、それを見ていただこうかなと思っております。では、焚き火の常政開演です。幼少の頃よりもお室に召し置かれ、さながら奉公のごとくお召し候ところに、この旅一の谷にて打たれ、巻いて候ほどにいろいろの法事を恐れ候。また水山という御琵琶は常政尊上の時よりも預け置かれし名物なれば、糸竹のたむけまで取り行いおし候。今日たそれがしに仰せつけられて候ほどに、
をなさばやと思いそう。剣にや一樹の影に宿り一河の流れを汲むことも多少の縁蔵をかしましてや種の恩知ぐ恵みを深くかけまくもかたじけなくも木打ちうにて法事をなし鳥を唱えて平の常ますちょうと小学と弔いたもありがたそうおよ音にまた可能性存というみ可能性存というみを亡者のために手向けつつ同じく糸竹の声もうんじをなし添えそうてろ
の安ころで鳥に見えつるその声つゆ見ながら家のこるおしうの縁こそつとのけ林信仰にもなるやろ夜の灯火かすかなる光のうちに人影の歩かなきかに見えたもいかなる人にてましますぞ俺つねもそご揺れ祈るごほんとむろいのおりごとそにこれもでおろれおいりとりそもつねまさのゆれいとことる方を見んとすればまた消え消えと形もなくて声をこすごに声のごってまさしく見えつるその姿のまた見えもせで泣きかに幻の常の君とて常も「
不思議やな常政の鳥たもかと思えば形は消え声は怒りて言葉をなおも壊すぞよ。よし夢なりともうつつなりとも法事の繰り木成就して亡者に言葉を交わすことよ。不思議のことよ。俺直年の昔より世のうちに参り世上に表をそろすこともひとえに君の音読なりどこにもたぬけくださる水蔵の恩美はしょぼにてのご許それをこむりすねおてなれしよつよに今の光る心ゆえ生き死になる町をとの亡者のためには何よりもシャワに出てなれし水山の美はおのおの楽器を整えて糸だけのたむけを進むればお茶の立ちより灯火の影に人には見えぬものながらたむけの琵琶を白ぬればおきしもころはやはんらく眠りを覚ます折伏し不思議よ晴れとる空かき曇りにわかに降り来る雨の音しきりに草木を洗いつつ時の調子も
いかならんに手を残りけりこれごらんぜよ雲の月に並びの丘の松のお風が吹き落ちて紫のごとくに訪れたり面白や堀からなりけり大変なそうそうとして紫のごとしさて証券なせとしてささめごとに
先に見えする人影の名を現れるはねますく消したまえとよ悲しみをそねけては悲しみ
いしゃぶしらぬ戦いは火を散らして真理の妙から雨となって身にかかれば腹を剣は顔の山し我とには切る帰って妙かとなれば身を焼くくげる恥ずかしや人には見えじものあの灯火は消さんとてその庭国夏の虫の火を消さんと途切りて嵐と共に灯火を嵐と共に灯火を吹き消してくらまきれより隠れいは伏せにけり隠れいな影は伏せいかがでしたでしょうか。焚き火の常政、このような形で、させていただきました。また、機会がありましたらこういうキャンプ場とか、自然の中で能を見ていただく機会を作りたいと思っております。今後ともどうぞよろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。